公開記念舞台挨拶に出席した左から市川美香子、真坂晃大、坂口健太郎、斉藤飛鳥、伊藤千尋監督、撮影、梶川博信。俳優、坂口健太郎、31、が15日、東京都内で主演映画、サイドバイサイド隣にいる人、伊藤千尋監督の公開記念舞台挨拶に、共演の斉藤飛鳥、24、真坂晃大、30、市川美香子、44、伊藤監督と共に出席した。同作品は、誰かの思いを見ることができる青年、羊山、坂口、が、高校時代の後輩でミュージシャンの草加、真坂の強い思いを見たことで、元恋人、リコ、斉藤との間に起きた事件の顛末を知る。さらに元恋人と再会し、過去に向き合うというストーリー。作品にちなんで秘密を聞かれた坂口は、左手に豆があります、と告白、中指の下にあります、としながらも、できた理由は言えないんです、とコメントせず。これに市川が、私知っているかも。丸、一回だけしか練習して、あ、練習って言っちゃった、と暴露仕掛ける場面が。それでも坂口はいろんなことをやっていて、ロッククライミングを、いや嘘です。豆があるのは今までは秘密だったけど、これで秘密じゃなくなった、と肝心な部分は秘密を貫いた。また斉藤は、ありません、と回答。しかし司会者がマネジャーからの、タレコミ情報、としてインスタグラムの投稿に苦戦。していることが暴露されると、と絶句。坂口から、できなさそうですね、と突っ込まれ、坂口さんに言われたくないです、と返して笑った。さらに坂口が、投稿する際に、上がったかわからなくて、連打したら3個同じ投稿が上がっちゃう、と自らも苦戦していることを話すと、わかります、とうなずいていた。